はい、本日は室内コーティングの研修会をしていただけるということで、このPOLOを使いまして、研修に参加したいと思います。以前から、室内コーティングとしてはあったんですけれども、今回さらにパワーアップしたということで、そのご説明をしていきたいと思います。よろしくお願いします。